さあ続いて井上さん、はい、テーマの発表をお願いいたします。はいはい、よくこれだけ行き過ぎもしないでしてましたよ、行き過ぎは日露外交の行方、はい、先週ニューヨークを訪れていた岸田外務大臣はロシアのラブロフ外相と会談し、北方領土問題を含む平和条約交渉を前進させるため12月のプーチン大統領の日本訪問の前にロシアで改めて日露外相会談を行い、首脳会談の準備を進めることで一致しました。会談の後、岸田大臣は記者団に対し、ロシアとの対話はウクライナやシリア問題といった国際社会の課題で、ロシアに建設的な対応を促す上でも重要だと述べました。もうロシアの問題、僕も興味津々で北海道外遊を始めましたが、ね、井上さん、行ってこられた実はですね、去年カラフト行きましてね、うん、でカラフトの LNG のやっぱりこの港をなんか見てきたりしたんですよね、はい、でそれでまあ経済状態なんかでも実はカラフトが大陸の方よりも給料が倍ぐらいもらってるとかありまして、で実は8月にですね、安倍さんが行かれる1ヶ月前に僕はハバロフスクからね、ウラジオストクまで行ってきたんですよ、うん、でねちょっとこの写真ね、ちょっと感覚的にパッと見ていただくっていうのはね、まあ、この、 イケメンはまあさておきですね、この後ろの絵を見ていただきますとね、日本に一番近いヨーロッパだっていうその感覚、これやっぱり飛行機で2時間で帰りなんか1時間40分で成田まで帰ってこれるというような形でね、この後ろの方のやっぱりその背景っていうのはね、ものすごくそのあこれ本当にヨーロッパなんだなって、こんな近くにあるんだなっていう感覚を持ちました、うん、で対日感情っていう意味でもですね、実はこうロシアの対日感情っていうのはこの間ちょっと産経新聞の方で一部ですね、ロシア人が最も信用できるのは中国人だという話が出てたんですよ、うんうん、ところがね、1億4500万人のうちのほとんどはヨーロッパロシアの方に住んでる。でヨーロッパロシアっていうのはウクライナ問題やクリミア問題を持ってヨーロッパ西ヨーロッパ諸国とこう対立している状況にある、はい、でそういう中でその利害関係のない中国が後ろから応援してくれることは、うんうん、ある意味では気持ちがいい、心地がいいと、うん、いうことなんだけども、実は極東の沿海州の方の人たちの感情っていうのはこれまた全然違って、人気投票をやると日本が断トツで一番とかっていう話になってくる。やっぱり陸続きでないところっていうのはやっぱりこの地域の人からすると安心、まあ要するに日本が攻めてくるなんてことっていうのは全くその考えもしないし、歴史的な部分からも対日感情っていうのはすごくいいという、これはやっぱ驚くべき姿があるんですよね。かつてはオホーツク文化圏で、あの辺り一帯、まあ一つの、ある程度文化の地域だったわけですね。そうですね。だからこの辺の、ね、感覚からするとね、僕はやっぱりね、その日本人がやっぱりこう陥りがちな感覚っていうんですかね、うんうん、そのロシアっていうとやはりその1945年昭和20年の日ソ中立条約破棄の部分に、はい、あれは許せないでしょ。もうなりますね。でこの部分っていうのは僕も絶対に許してはいけないし、あの歴史的事実っていうものを我々は忘れてはいけないし、そのことっていうのはこう許してはいけない。でところが実際にそのロシアの方の中で彼らがそのどう見てるかっていう部分、日本に対するその感覚っていうのはその今の日本の技術、これだけその焦土になりながら世界一の経済大国になったことに対するその称賛っていうものっていうのは彼ら本当に持っていて、やっぱり僕らこの部分でロシアっていう国が今も共産主義を捨ててしまってソビエト連邦ではなくなってるわけですよね。で一方でその日本は 日中平和友好条約という名のもとに共産党一党独裁の国と、この今国交を正常化させてやってると。でも南シナ海東シナ海の問題でこんな横着なことをやってる部分があり、やはり国際社会の監視の目っていうのはそちらの方に向いてるわけなんだけど、やっぱりロシアっていうものをですね、その信用する信用しないって話をさっき言ってた、その日ソ中立条約破棄の問題に立ち返って言う方もいる、もちろん分かるんですよ。だけどもこの日本とロシアがこれ仲良く、やっぱりこの隣国と仲良くやっぱりやっていかなかったら、これ今日本立ち行かなくなりますよね。これ僕はこの部分でね、日露外交っていうのはものすごくその重要だと思うし、平和条約も締結し、やっぱり北方領土問題っていうのはこれももちろん解決しなければいけないし、その手法どっちが先かではなくてね、これももちろん領土問題を解決するために平和条約があるのか、あるいはそれが先かどっちが先か、これは別にしてね、ロシアっていうものをそのパワーを利用して日米同盟を切ってロシアと組めっていうわけじゃなくて、日米との その関係というのは
これはこれからも強硬にしていかなければいけないけど、やっぱりロシアも仲間に入れて強大な中国とやっぱり立ち向かっていかなきゃいけないと、日本にとって安全保障上最大の脅威は何かというと中国です。井上さん、でも日本とロシアの関係を深めるっていうことは、日本と中国が関係を深めるよりも対アメリカの関係性でいうとものすごくハードルが高いんじゃないですか。なんだかんだ言っても中国とアメリカはね、関係が強いでしょ、経済的にも。だからその部分をやっぱり我々ねちょっとよく見ていかないと、ある意味でアメリカの大統領選挙でね、アメリカの大統領でどっちになるか、トランプさんになるのかね、ヒラリーさんになるのか、そのことによってね、日本の将来がなんかねその左右されるような、そういう感覚に陥りがちな人って多いわけだけど、やっぱりアメリカに対してもバーゲニングパワーとしてこのロシアの力っていうのは僕はある程度やっぱり必要になってくると思う。だからここはね あると思いますよ。キムさん、今度首脳会談やるじゃない、で総理 の故郷の山口、はい、やりますね。そういうことでなんか日本国内で異様に盛り上がってるような気がするんだよね。北方領土の問題について実は安倍総理にすごい近いと言われてる、元 TBS の記者 の、山口孝之さん、総理っていう本も書かれてる、あの人が今現代ビジネスですごい面白い気をしてて、その中で要するに北方領土問題と憲法改正はセットじゃないかって言ってるんですよね。どういう接点になってくるんですか。安倍総理がですね、将来この憲法改正を問う解散をする、でその時にですね、憲法改正だけだと、なかなか選挙に勝てないけども、北方領土が返ってくると、これをセットにしたら、勝てるんじゃないかと、そういうことを安倍総理は考えてるんじゃないかと、山口さんは書いてるんですよね。でもまあ進展あると思う？今度の首脳会談、それはやりますよ。だって二党変化、二党変化で領有権はやっぱりこう日本政府としてはやっぱりきっと日本のものであることを認めてもらわないと、ね、ロシアはね、韓国と中国と違うのがね、反日教育やってないのよ。どうよこれ、そういう落としどころはいいから。さあ本日のオピニオンプラスは以上とさせていただきます。落としどころをやらなかったら、しかしお知らせの後は業界通信です。